こんにちは。昨日の強風で多肉の鉢が倒れてしまって苗が抜けてかなりひどい状態になってしまった子たちです。こちらも植え替えたばかりだったんですけど、苗が抜けてこんな状況です。風で倒されてもう完全に抜けてました。こちらも植え替えたばかりです。こちらも植え替えたばっかりでもう倒れてぐちゃぐちゃになってました。しっかり根付いたものなのでやることはなかったんですけど、土がもうなくなってしまってます。この子は寄せ植えで上の方をカットして使ってたんですけど、新しい芽が出てこないかなと期待して置いておいたんですけど、もう完全に土も空になっていて苗も遠くに飛ばされていました。これからこちらを直していきたいと思います。グリーンアバロニー、小さい小株がいくつかついてます。すごい風が強くて大丈夫どうなんだろうなと思ったけど、大丈夫かなと思って甘く見ていたらこんな状況になってました。皆さんしっかり室内に避難とかしてたんでしょうか。やっぱりちゃんと天気予報を見て対策しないと大変なことになりますね。ダイソーで買った塗料に塗ったんですけど、パラパラ剥がれてきちゃいますね。外に置いておいてるんですけど、日差しに弱いのかもしれないです。こちらも名前も飛んでってしまって火祭りと一緒に購入したものなんですけど、名前がわからなくなってしまいました。ここから小さい芽が出てきてますね。室内でずっと置いていた時期があったので徒長しちゃってますけど、これからは外に置くのでちょっと治ってくるといいなと思ってます。
れが火祭りです。心配ですね。ブラックキング、植え替えしてなかったので抜いてみます。
あと一つ問題のもうカリカリで無理なんですかね。これだけ植えてみようと思います。これ上の大きいかな。こちらに入れてみたいと思います。薄植え用とかに100円ぐらいの小さい多肉を買った時の鉢です。
はい、これで今日は一応できました。次からはちゃんと避難しようと思います。以上です。ありがとうございます。